まあ、ちょっとね、いろいろ創意工夫をし、まあ、こんな感じ、まあ、ビスでちょっとね割れる、でもビスで割れちゃうっていうことは多分こっちとかの方がいいのかなっていう気もしないでもないので、まあ、ちょっとここら辺は試行錯誤する、材を切っちゃう前に。やっぱりあそこら辺の支柱とか柱は太い方がいいんで、まあ、ちょっとそれを試行錯誤していきます。はーい。じゃあ、一旦これ、まああれは多分ね、これで作っちゃうと、多分これビス打っても割れるんよね、多分。なので、まあちょっとあの頑丈そうなあっちにしようかな。いやーでもまあ、これだと。あの黒い襖のやつだと結構ね分厚いんよ。分厚いから結構長いビスで留める必要があるんだよな。コースレット。どうしたものか。まあこんな感じになるかな。いやまあ十分か。はい。まあこれでも十分。だとしたらこっちで行きますか。はい。なのでじゃあちょっとあそこに立ってるやつ全部こっち下、まあこれ襖の上と下両方ね、こうやってなんかあの合わせ切りじゃないか、なんかこうスポッてはまるようになってたから、じゃあここ切っていきますか。でやりますか。あ、こっちは黒い長い方だけちょっと端を切って揃えました。まあ一応ここのやつだけ作って、もうちょいこれがねネックだったね。それをね完全に忘れた。むしろ今気づいた。まあ多分ねつなぎ合わせて長いものにしていくから、多分これもまあ、一応基本のところ切って切りまくり、まあ、材を揃えて、あとは材をつなぐ金具をちょっと今日は買ってきて、それで終わりだと思います。結構あの計算したこととか、そう思って想定したことはそれなりには正しかったんですけど、それはあくまで骨組みなわけで、それに至る前でとか、それをやってからも結構必要なことがかなり多かったんで、ちょっとそこら辺も考慮して、いきます。まあこんなもんだよね。まあ、もう一回計画を練り直さないと作業が進まないんで、そうしていきます。まあ、引き続きこやつらをちょっと切っていきます。
今日はここまで終わりました。本来これ取り付けてるはずが二日酔いでちょっと寝てたからつきませんでした。で、まあ、であとここはこの二重窓かな、ここもちょっとあの窓2枚にして防寒ですね、対策するんで、とりあえずサンダーで削って今日は終わりでいいかなって思います。